このカメラ。そう、病院。ああ、採血は終わった。で、結果が出るのが、あと30分ぐらいじゃない？結果教えてね。うん。いや、俺数字見たってそれがいいのか悪いのか分かんねえからさ。なんかさ、正直にさ、問診票にさ、タバコと、タバコの量と、酒の量を書いたら、医者がぶっ飛んでた。毎日ですかって言われたから。はい。なんか、もうちょっと遠慮して書いときゃよかったな。やばいよ、変な検査まで回されそうだよ。なんか、レントゲンも行くかもしれねえとか。いや、でもタバコはね、4箱って書いたらまずいなと思ったから、3箱にしといた。うん。でね、ビールはね、正直に書いちゃった。350、1日20って。これはまずいですよ。10本ぐらいにしとけばよかったよ。くっそ。ああ。いやいや、だって本当は4箱だから、うん。でも今日もさ、お客さん来てくれっからさ、いや、まだだよ。検査結果まだ出ないから、40分ぐらいかかるとか言ってたかな。うん。さすがに俺今日は家でよ、飲んでから出てこなかったからよ。何年ぶりだよ、病院来たのよ。さすがに病院来んのに朝から飲めねえからな。うん。肝臓の数値、これですごい。だって総合病院にだから来たんだよ。ちっちゃい病院だと出ねえから、その日のうちに。あで、その40分で出た数値によっては、なんか次のところに行ってもらうとか。うん。愛禅だよ。うん。よくわかるね、たもちゃん。うん。いや、俺意外とね、関数値ね、大丈夫のような気がするんだけどな。甘い。で、あれ、タバコをよ、3箱っつったらよ、多分、肺のレントゲンとか、取られんのかな。やっべえな、金かかんな、レントゲンとか取ると。うん。これで数値が基準内だったら、神。俺もそう思うけど。うん。正直書きすぎちったよ。ちくしょう。あよう、ひろくありがとう。うん。大丈夫だよ。だって俺ここまでチャリ乗ってきたぐらいだから。昨日、飲む量をさ、減らしたのよ。俺だって昨日、チャンマンズバーで6本ぐらいしか飲んでねえもん。やばかったらバックレ。尿酸も上がってますよ。すぐに。
みんなあれだね、脅かすね。でも偉いでしょ、俺病院の中で携帯使わないからね。6本飲んで酔わないんですか？酔わねえよ全然。うん、二日酔いなんかないもん。6本なんか水みてえなもんだろ。うん、チャリで鼻歌歌いながら病院来ちゃって。外配信珍しいな。いや暇なんだよ、だから検査結果が出るまでよ。また呼ばれんだろうなあれ。あ、数値を見て自分に負ける人が多い。大丈夫だよ。今ここ出てきた。やばいよ、いくらなんでもよ。病院酒くせえので言ったらよ、治す気あんのかとか怒られんだよ大体。うん。今は病院から戻れないんです。だってこの後だってまだあるもん。うん。朝日が似合わねえ。目俺横断出てる？目横断出てますか？出てねえだろ。真面目。いよいよだからやばいなって俺自身が思ったんだよ。もう昨日だってよ、チャンマンズバー行く前に一回店に荷物、自分の大衆酒場に店に荷物置いてっからしばらくしゃがみ込んでたもん。うん。中で待ってなくていいの？いやもう大体時間言われたから大丈夫だよ。膵臓がんになりやすい？がんじゃねえよ。いや即入院はしねえよ、ふざけんなっていう。入院しろと言われたらどうする？ちょっと考えます。うん。し検便はやってないよ。うん。朝日の俺は初めて見た気がする。うん。すがすがしいだろな。燃える男の赤い、それ歌ってる場合じゃねえな。うん。多分入院はねえよ多分。でも俺初めてだからな、こんなにだるくなったの。しかも1日で治るかと思ったら翌日も効いちゃってたからな。あと5分ぐらいしたら戻って待ってるよ。タバコバンバン吸ってるよ今。だからタバコ吸いに出てきたんだもん。だるいだるい。だから店途中でもうダメだこれ持たねえっつって閉めさせてもらったもん。今はそんなだるくないよ。ああ。病院からだ、入院しないって絶対に。暑いよ、すっげえ暑いよ。なんこれ。またこれ今日30度コースだぜこれ。ああ。絶対に。ああ。なんだろうな。だろう、絶対今日も30度。ケロちゃん当分さ、違うよ、ダメだよそんな。タバコはいいけど酒を控えろ。マキオさんおはよう。今度ナンバーでニコニコ超会議やるんだってさ。俺に喧嘩売ってんのかよニコが。お前超会議ってよ、ふざけんなよ。ああ。アルコール性肝障害。ああ。どうだろうね。わか
かんねえけどよ。行くよ。だってよ、これ行かなくてまた調子悪くなって店休むわけいかねえからよ。昨日だって長野から来てくれた人と東京から来てくれた人がいてよ。で、しょうがねえからゲルゲの方でやったんだけど、ゲルゲの方でやったっていうか、ゲルゲにの店の方に行ってもらって、俺カウンターの中座ってただけだけどね。まあそんぐらいしかできねえからさ。今日はだから意地でも開けたいんだけどね。はいよ、リュウさんありがとう。定期検査は誰でもした方がいいよ。ゲルゲさんとは仲直りしたんですか？言ったよだから。もうふざけんなって。もうあと5分しかで行こう。つまみ作ってあげ、まあ多少ね。いや、休んでる時の方が客が来るし、俺もよ、俺もがっくり来ちゃってよ。マジかよって。ほんとそう思うぜ。カン生って何？カン生って。カン生飲んでオイラの肝臓の数値が下がったよ。なんだそれカン生って。朝ごはん食ってねえよ。食欲ねえもん俺。ああ、通知設定。あ、なんかこれ通知設定もできるらしいね。俺ちょっとそのやり方わかんねえけど。日が陰りゃ涼しいんだけどな、風があるから。日が出るとめっちゃ暑いぞ、俺日焼けすんぜ。生活改善言われそうだな。いや、できるんだったらとっくにやってんですけどって言うよ。池永チャールズ・トーマス容疑者についてどうも思わねえよ。なんかエロい画像がいっぱい上がってたらしいけどな。削除されてるけど、誰か持ってたら俺にくれよ。絶対誰が保存してるやついいんだろここに。なあ、 X ビデオ絶対いるから。ああ、一人で楽しむんじゃねえよ。不謹慎か、また不謹慎とか言われそうだよ。俺も見たい。出遅れだから俺なんか大体。俺持ってます。おいネギマさん、何出遅れなかったの？ねえ、やってんだほんとよ。67枚持ってんの？いるよそんな。もうすでにここに一人ネギマさんがいるから。いやもうあと、もうちょっとで俺これ切って上上がるわ。あ、動画の方か。